やあ、刹那圭介だよ。さーて、重野町、ちょっと間が空いたけど、やっていくよ。何日ぐらい空いたかって話です。覚えてない。まあ いや、一週間ぐらい空いたんかな、なんてことを考えながらスタート。前回はここで、マズジンだねってぐらいですね。確か廃校舎行ったらいいよ的なのを聞いた。でも行かない。先にちょっと展望台行ってみよう。ああ、誰がいる。ああ、なんだこの子。帽子かぶってる。おしゃれ。はい。男の子だった。おしゃれ言えちゃったら男の子だったよ。女の子かと思ったよ、俺は。カブトムシいないかな。クワガタでもいいよ。わあ、結構古い時代なんや。今の時代ってね、カブトムシやクワガタじゃ、もう、子供、うわぁ、すっげぇってならんけどね。興味持たんだよね。これは、幸運を呼ぶと言われているレアカラーコーン。え嘘。これどこあったんか、なんとか、なんとかってやつ。えとんがりコーンってあるけど。えとんがりコーン。えで、ちょっと、どういうこと。ちょっと、話つかめんけど。そして、おっさんなんで、お前、何お前、こんなところある。えお前、あの時の、エンドウ豆のおっさんじゃない。ふふぇ、階段が急で疲れるわい。あ、こういうモブキャラなんやな。なんかこのおじさんだけなんか特徴的やけん、覚えてしまっとるだけやで。うん。やだ、お星様見るの？ん？早く帰るわよ。わがまま言っていると夜にお化けが来るわよ。最近の子供ってお化け怖いと思うんかな？わからん。最近はお化けとか結構、手軽に映像で見れる時代やけんね。ほんといい眺めだな。嫌なこと全部忘れられそうだ。そうですね。さっきの自殺の人も、自殺願望者も、これを見ながら自殺しようって言ったんやけど、ちょっとここの中では残っとったんだろうな。なんつーか、未練っていうか、そういうんかな。それゆえにちょっと、励ましただけであんなに変わるんよ。前回のパートね。うん。たまにここから飛びようとするやつがいるから見張っているんだ。一時の感情に流されたらダメだ。生きていればきっといいことあるさ。でも、あんたはこんなこと言わなくても大丈夫そうだな。そうですね。逆に止めた方ですよ。ていうか、あなたはこっちじゃなくて、もう別の方で見張っとった方が良かったんじゃないですか。別のところでちょっと、自殺願望者いましたよ。動いた方がいい。マズジュンなんちゃらってとこですね。マズジュンしか覚えてない。夕焼け空っていいよね。島ヶ丘は夕焼けの街と言われているの。あ、そうなんすか。そうなんすか。どうでもいいわ。では、問題ですね。廃校舎ですよ。有名な私立中学跡地。ああ。私立の中学の廃校舎か。取り壊し作業中に怪現象があったため作業が中断されてそのまま放置されている。廃校舎とは少子化の煽りですね。校舎取り壊し中につき立ち入り禁止。工事の再開日は未定です。事件が起こったから。なんかおるで。おっと、先客が3人も。やっぱ階段、こういう、なんつうか、何、ホラー、なんて言うんだったっけ？ホラースポットか。ホラースポットって言うんか？あ、ホラースポットって言うもんなん？わした。何スポットって言うべきかな？まあ、そういうのに興味持ってきた3人ですね。誰から話せばいいんや。誰から話せばいいんや。誰か、これ、順番あるんよな。前から思っとったけど、集団でおるやつって、話す順番間違えとったら、なんか、途中からの話になってくるけんね。こいつか？なんだ俺らになんかよ。暇な、だから肝試ししてんだ。お前は暇なら入ってみれば。歩き回ったせいか喉が渇いたな。飲み物買ってきてくれね。そうしたら懐中電灯やるよ。もう人のないからな。冷たいのでお願いね。あ、これってあれじゃね。前回のパートで飲み物買うでしょ。それを渡すでしょ。うわ、まずってなるでしょ。あー、そういうパターンだったんや。ちょっと俺損したなって思うわ。ああ、それやってみたかったな。今度やっとこうか。今度ちょっと違うセーブから始めて、ジュースかこいつに渡す、まずってところを見る。懐中電灯もらえるかもしれんけんな。それちょっとやってみようかな、今度。
中は真っ暗。でも俺は怖くなかったぜ。黒い影がニヤニヤしてたから言ってたけど、そんなのいなかったぞ。ああ、見える人と見えん人のパターンだよね。黒い影みたいなのがこっちを見てニヤニヤ笑ってたんだよ。もう入りたくないよ。あ、この人は見えるパターンの人か。あ？え？これは下側を持って動かすのが大変なタイプ。だから動かせないと？頑張れよ。ちょっと頑張れよ。てか、お前らどけや。俺入りたいんや。入りたいんです。入りたいのでお前らが邪魔なんで。ああ、入れれへん。ちょっと待って。暇やけんちょっと来てみたものの入れんで、ね。あ、猫おるし。島猫さんがくつろいでます。なんで敬語なの？なんで敬語なの？うん、結局入れんかったけど入らんでよかったんかな。そろそろ帰ってきてるとかそういうパターンかな。ガランガランしてんじゃねえよ。帰ってきてないね。あれおかしいな。あ、先生の家に行ってみよう。そしたらなんか解決するかもしれん。ほら担任の花金先生だったっけ。まあお姉さん先生だ。お姉さん先生の家、実家暮らしらしい。ああ、実家暮らし。じゃあ、お姉さん先生、一人暮らしとかそういうんじゃないんや。あ、待てよ。確か一人暮らしじゃないってことは言おったで。だってさ、結婚してるんでしょ。あ、なんか、いや、お姉さん先生は。そりゃ、結婚してたら一人暮らしじゃありませんよね。そうですよね。わあ、お姉さん先生の家なんか綺麗。よっしゃ、入ろう。回転入るのは良くないから、隣の呼び鈴を押そう。あ、あるんや、そんなん。おそ。これでいいんや。これで進展だろ。来たー、お姉さん先生。ゆりちゃんに会えた？まだです。どこか暇つぶしのできる場所を知りませんか？飲み物を作っている会社にベンチがあったから休憩できる場所があるわよ。ああ、そうやね。あとは展望台かしらね。この辺何もないのよね。展望台って言ったよな。うちで休んでく？あ、大丈夫です。え、つまりもう一回行けと？もう一回呼んだる。もう一回呼ぶ。あ、まだ同じ会話ですか？まだ同じ会話ですか？何度も、なぜか何度も押さないでよ、呼ばないでよって怒られるんかなと思ったけど、もう一回やってみよう。あ、お姉さん先生、優しい。何度も同じことを言わせようのに、怒らんっていうね。やっぱお姉さん先生、優しいわ。入ったらどうなるかな。やっぱまだ帰れないよか。じゃあどうすればいい。展望台行ったし、マジズの椅子座っとくかって言いたいとこなんやけど、そうなんですよね。こうたむろっとって座る場所ないんですよね。残念。っていうわけで展望台なんですけど、こっちはこっちでもう来たことあるんですよね。残念です。あれ、じゃあどうしろって言う。ちょっと待って、どうしろって言うの、それ。それやけん、ここ、廃校舎、よし。行こうって思ったら、入らせてくれないわけですよ。どういうことですか。あ、待てよ。自販機でジュース買ってきたらっていうのは、別にあの、マジズの記念の自動販売機だけとは限らんのか。別の買えばいいんか。おうおう、ここで飲み物を買おう。何がいいかなーって、こういうことですな。おお、いろいろあるやん。お、なんかいろいろあるな。ティラミス飲料って何？ティラミスって食うもんじゃないの？それを飲料化してるの？タコプリンってなんだ？タコとプリン組み合わせたらあかんやろ。ミスマッチ。スイカドリンクはまだうまそうやし。総茶って読むこれ。緑茶やって。緑茶をわざわざ総茶って言うかね。え、何？総って青いってイメージがあるんや。てか、読めるんやけど、もしかして青く染めた茶ってわけじゃないだろうな。そんな色変える必要ないやろ。知らんけどさ。どれにしようかな。ふざけてタコプリン買ってみた。おお、すぐに飲むわけじゃないんやな。あ、当たった当たった当たった。あったあった。激レアジュースやって。体が弱い人は飲まないでねとか言ってる。あ、セーブしとこう、セーブしとこう。これでなんか、あー、でも待てよ。
買う前にセーブしとくべきだったかもしれんな、これ。まあいいや。これをさっきの廃校舎の人に持たせて懐中電灯をもらおうぜ。よし、これで行こうぜ。はい、買ってきたよ。お、待ってたぜ。うえ、なんだこれ。まあ、約束は約束だしな。やったー、こういうでもいけるんじゃ。まず、おえー黒服の男はどこかに走り去ってしまった予想はしてたけど、やっぱりまずかったんだってひどひどいよ。ひどいよ、はずきちゃん。そういうひどい飲ませたらあかんよ。飲ませたん俺やな。ちょっと、彼に何をあげたのよ。え、ジュースっすけど。普通のジュースっすけど、何かあるんで。こういう、おい夜、会社とか、そういうんが悪いんよ。うん。あいつに何あげたの？すげえ速さだったな。そんな速かったんや。よっしゃー。セブはいいや、まだ。では入っていきましょうな、これ。廃墟となった学校内は異常なぐらいに肌寒く、まだ夕方なのに夜のように暗かった。懐中電灯を使い少しだけ明るくなった。おお、少しって言えるほどでもないような気がするよ。結構明るくなったような気がするよ。メニュー開けんの？え、マジで？さて、ぐるぐる言ってますけど。ちょっと待って、ぐるぐる言ってんですけど。掲示板には古いプリントが貼ってある。うん。あー、蝶が来たー。おい、ちょっと待って。先祖さん。まだ私に死が来るのですか。この先は危険なのかしら、お母さん。危険は承知。心霊スポットと呼ばれる場所には落書きが多い気がする。あ、知らんわ、俺行ったことない。興味はあるんやけどね。落書きね。で、これは調べられない。いけない。いけんのか。こっちはいけんのか。じゃあこっちなんすかね。はい。階段登れってか。おわお。こっちはいけない。オッケー。そんでもって、こっちはこっちもなんもない。黒い影おるやん。ほら。何かしら。人のような影があるわ。体が異常に細くて、手が長くて気持ち悪い。エンダーマン！マイクラのエンダーマンさんじゃないですか。こんなとこおったんすか。なんでこんなとこおるんすか。世界違いますよ。この世界に行っちゃいけない人がいますよ。あんたです。幽霊が出るとか言ってたけど、関係あるのかしら。あ、顔が割れた。やばい。これやばいパターンちゃう。逃げるパターンもしかしてこれ。これ逃げるパターンもしかして。黒い人型の影はこちらを見て不気味な笑みを浮かべている。影なのに動いてる。ああ、やっぱり逃げるパターンのやつですか。逃げろ。遅いな。ああ、早だった。エンダーマンで、本当にエンダーマンみたいな動き方した。ちょっと待って。そういうもんなのかい？あれ？こっちだと、ああ。全身に力が入らない。逃げたいなり体が動かない。あれ？こっちだ。取ったっけよ。あらあら。何これまだ続くんか。何これ。校舎内の壁に新しい影が増えたのだ。あ、この影って、あれか。エンダーマンもどきに殺されたけんこんなんだったんや。笹山葉月は行方不明になった。警察の捜査もあったけど、手がかりがつかめなかったらしい。マジか。バッドエンド黒い影。マジですか。よっしゃ、もう一丁。とりあえず、すごいスピードになってくるってことを覚えとかないかな。その上でバンバン逃げていいかな。どこやっけ？このまますぐでこうでやっとったっけ？あ、ここやな。あれ？ちょっと待って、こんなとこ来たことないっす。そして怖い本があるんですけど、何それ？怖い本って何ですか？よし！逃げろ。こっち。こっちやろ。オッケー。あ、こんなとこ来たことないっす。せえ、なんこれ？そんな見よう暇ないっす。そんな暇、やべ、これ、ここか。ロック上がんのかい。ちょっと待って、ここ来たことないやん。来たことないところに。あ、こっちじゃない。あ、で、上あるやん。じゃあ来たところやん。あー、おったんすか、ちょっと待って。スケープちょっとこれ。来たことないところ、なんで逃げないかんのや。あ、てか、俺の来たところ、どっち側からこっち来たよな。え？
え、ちょっと待って、入り口どこ行ったん？え？あれ？え？これ何？これ何やんけ？マジで何やんけ？本取った扱いになってるんやな。オッケー。これ下か。こっちや。で、こっち逃げて、あれ？あれ？こっちや。取るか？あれ？あれ？ちょっと待って。あ、あっとんじゃん。あっとん、あっとるわよ。よかった。なった。あー、ギャー。まだこんなとこも行くの。逃げろ、逃げろ。どうして追いかけてくるの？何もしてないのに。何も喋らない。これあれじゃない。土曜の夕方6時からやいゆる、蝶ネクタイつけた小学生探偵のやつちゃん。小学生探偵の出てくる、まだ犯人分かってない頃の犯人の姿ちゃん、これ。誰だね、君は。今度は、あんたが誰かっていうことを推理する番なのか。推理ゲーやけんな、このゲーム。何気に。僕、気持ち悪くないよ。気持ち悪いっす。ごめんね。最初に言ったことを、一言を気にしてたんだね。悪く言うつもりはなかったのよ。へえ、謝ってくれるんだ。君は素直なんだね。役場に引き入れようとしたけど、見逃してあげるよ。こういう場所は面白半分で来ない方がいいよ。バイバイ。あ、デフィオル、デフィオル。何それ。結構もう、なんか理解ある人でよかった。人なんか知らんけどね。黒い影は手を振りゆっくりと消えていった。すごい怖かった。時間を潰せたけど、もうこんなの嫌。というわけで、なんとか逃げ切って、じゃあセーブしとこうか。今回はここで終わり。誰？なんか増えとったな、メニューのところに。ちゃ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 、メモリアル。おこれこれ、廃棄となった学校内で黒い影を追いかけてきた。黒い蝶はこのことだったんかな。だとしたらもう黒い蝶出てくることはないな。ちなみにまた入ったらどうなる。あの影の正体もわからないし、関わらない方がいいよね。まあそうですね。じゃあ攻めたっけ。したやん。しとるやんこれ。ドバスでひどいな。まあこんなことで、じゃあ今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。週明け